さあ今日のセミファイナルシングルマッチ45分一本勝負、ザ・グラジエーター対大谷久勝、シングルマッチであります。まずは FMW、 すっかり顔と言ってもいいでしょう、この肉弾、まさに実力、そしてパワー、スケール、ナンバーワンの FMW 外国人選手と言ってもいいでしょう。ザ・グラジエーター入場。赤コーナーより大谷久勝選手の入場です。さあ先日はあの無我のリングにも上がり、藤浪辰史と激闘を繰り広げてきました大谷久勝、その新境地を巨漢グラジエーターに対してどう発揮していくのか、そのあたりが注目が集まっているわけであります。まさにいぶし銀、そしてあの岩石落としは一撃必殺、大谷久勝入場。本日もセミファイナルシングルマッチ45分一本勝負を行います。赤コーナー240ポンド大谷久勝。青コーナー208ポンドザ・グラジエーター。さあいよいよセミファイナル、グラジエーター対大谷。まあこのシングルというのはですね、新生 FMW になってからまあそれほど実は戦ってはいないんですけれども、まあ言うなればあのトップドッグの同士のですね頂上決戦というカードで、おーっといきなりバックドロップ。いやすっごいスピードだったですね今。さあ今放送席の目の前にグラジエーター、相変わらず大きいですね、近くで見ると。あの低さであらのスピードで決まると受け身取れないですよね。なるほど、強烈な岩石落としというところで伊藤さんが戻ってきてますけど、はい、さっき話振ってくんないからさ、リング足向いちゃったよ。よく言いますよ。いやでもいい活躍でした。ちょっと目を離してる隙にね、本当にご活躍なさってたようなんですけど、話振ってくんないから寂しくなっちゃって。いやいやでもさすがですね。何は伊藤さんもなかなかかっこよかったですよ。大概言ってたでしょ。またあとでこれ放送見るんだからね、ちゃんと。さあ試合は大谷がちょっと劣勢でありますが、グラジエーターとパンチ。伊藤さん、このグラジエーターと大谷シングルマッチ、まあ伊藤さんに聞くのも変な話なんですけれども、どんなようにご覧になってますか。素晴らしいカードでしょう。グラジエーターは素晴らしいですよ。グラジエーターのリスペクトいるとなるんですか。いやーね、来てくれたら越したことはないんだけどね。一応あのグラジエーターこれまでは全所属とこういう形だったんですけれども、怖いからね、グラジエーター言えないんだよね。恋とか言ってもなんかね、怖いじゃん。ちょっとね、伊藤さんもちょっかい出しにくいということですか。グラジエーターだけは怖いね。なるほど、さすがの伊藤さんもこの試合には乱入しそうにないですね。そうですね、この試合に乱入してもしょうがないですからね。やられて終わりっていう。そういうのも見てみたいですけどね。そうですね、はい、ね、グラジエーターもね、自分の知らないところで前が潰れちゃったからね。寝耳に水状態ですか。まあ話は多分してたんだと思うけどね。なるほど、呼ばなかったからね。あれグラジエーターいたらどうなったか分かんないんだから、あそのメンバーの中に。そうですよね、はい、こっちは締めたと思ったけどね。なるほど、あやはりノーリスペクトとしてもこのグラジエーターだけは一目もう置く存在と言いましょうか。いや、なんとかして、ね、グラジエーターの言うことを聞かせようと思って、四角のボーダーを組み込んだんだけど、WCW 行っちゃったからさっき言ったけど。そうですね、どうしようかなと思って。これはまあでもしかしグラジエーターとしては全が解散してむしろやりやすくなったと言えるんじゃないですか。まあ、これまでも全所属というあまり色というかですね、そういったものはあまり出してなかった部分もありますのでね、はい。まあ、元々はどうなんて言うんでしょう、スタンドプレーというかですね、
典型的なシングルプレイヤーであったりするわけですからね、うん、シングルで遠慮なくガンガン行きやすくなってね、はい、そうですね、はい、まあ、そういう意味ではこの試合はもう本当シングルマッチの醍醐味を味わってみたいですね、はい、ただね、会社がチャンスを与えるか与えないかでね、グラジエーターに、ほほほ、それ FMW がですか、うん、まあ、彼も8年近く、ね、FMW で試合してるわけだけど、そんなに特別大きなビッグチャンスってまだ与えてないような気がするんだけどね、うん、なるほど、まあ、とにかく実力はですね、先日の全日本のですね、ドームに出た時もですね、はっきり言って全日ファンがあっと驚いた、うん、そうですね、こんなやつがですね、いるんだというぐらいね、びっくりした、それが、まあ、全日本しか見てない人にしてみる、見たら、はい、日本の国内でずっとこの選手がいたのかっていうね、驚きはあったと思いますよ、一体どこにいたんだろうというねぐらいの、センセーションをね、巻き起こしたわけですけれども、まあ、それほどまあとにかくこのグラジエーター実力は折り紙付き、こっちに入れるね、策はあるよ、そこをついて本人がどう思うか、しかしどうですかね、新井社長はいっそのことグラジエーターにノーリスペクト潰しってのを依頼するなんていう手もありえますね、当然この放送社長も見ますから、ちょっと伊藤剛さんが怖がってるのも、はい、ダメだよ、余計なこと言っちゃう、新井社長は何せもうあれですからね、先ほどの和歌山大会ですね、もう伊藤剛さんの靴を舐めさせられたというですね、それは社長人生始まって以来の屈辱をですね、味わされたわけですから、当然これそのぐらいのこと考えても不思議ないですよ、あれ見て思いましたけど、もうこの今回のことで何かありますね、社長はおそらく、そうですね、あんまり下がらないと思います、まあ、おそらく伊藤さんもおちおちと街を歩いてられなくなるかもしれませんよ、怖いですよ、さあ逆襟が固め、こういった攻めもですね、グラジエーター、もうなんていうんですかね、手堅く攻めてきますよね、おっと大矢も、あー、いいな、おっと大矢、はあ、力で返していった、大矢当然これ、ね、寝技勝負ということになりますね、大矢がこのグラジエーターのパワーをどこまでそのテクニックで切り崩していけるんでしょうか、グラジエーター唯一の弱点と言ってもいいんですが、これはまあグラウンドでの展開、意外となんて言うんでしょうか、そのパワーをですね持て余してしまう部分というのがありますので、その辺をこの大矢、この無我の境地でですね攻めていこうという当然作戦はあるでしょう、まあでもね、それをもう覆すパワーをグラジエーターは持ってますからね、やはり大矢としてはちょっとシングルで勝利をもぎ取るには相当なウルトラシーを持ってこないと、なかなかこのスリーカウントを奪える相手ではありません、ただ大矢がこれで勝てばね、はい、近いよね、早田さんの挑戦はね、田中になるかもしれないけど、まあ、これね、吸い取っても吸い取ってもね、湧いてくるようなパワーグラジが持ってますんでね、どうでしょう、長期戦に持ち込んでいくとかなり勝算は見えてくるんじゃないですか、うん、だからもういっそのこと、はい、もう本当ね1時間ぐらいやるつもりでね、なるほど、どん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 力を取っていけば勝機はありますよね、そうですね、これは制限時間になる試合ではないんでしょ、この試合は45分1本勝負、45分1時間はできなかったんですね、45分という枠がありますとね、グラジのスタミナが、ね、45分でなくなるかどうかっていう問題があると思うんですよ、やはり序盤戦にですねグラウンドの展開でねちっこく攻めてスタミナを奪っていこうというところで当然大矢考えてると思いますよ、だからね大矢選手はね、はい、もうこれね一瞬もこう攻める手抜けないですね、45分となりますと自分もただねそうしますと疲れてきますので、そのあたりの転がりといいましょうかね、はい、難しいところなんですが、おそらくこれ体でかいですので寝技を一つ一つかけるのもかなりこれ体力消耗するんじゃないでしょうか ね、 うね、ただ大谷はねあのチョップの一発がきついですもん、なるほど、大谷はでもあれですよ、インディー界のジャンプ鶴田って呼ばれてるんですよ、ほう、底なしのスタミナあるから、底なしのスタミナと、そこ厄介なんだよね、バックドロップ、うん、そういえばちょっと顔も似てなくはないですね、うん、バックドロップはねどっちかというとルーテーズだよね、はい、うん、髪型とかね、なるほど、うん、なんでそこで言わないの、いやいや、あれ髪型というよりは髪質でしょ、あ、まあそういうことにしておこうかね、髪質さあ
これはちょっと不完全なような気温の色ですかね。あ、同じではないんですね。あ、どういう形になってますか。これはもしかしたら無が行って仕入れた。そうですね、はい、足をクロスさせて、おそらくアキレス腱か足首を決めているんでしょうか。足首をそうですね、はい、決めてる感じですね。あ、この辺りはサブミッションテクニック。お、しかし、逆にグラジエーター返していく。これだからね、グラジのなんかね、はは、怖いところなんですね。怖いですね。これはもう多分あの本能でやってるね、こういう技をね。そうですね、知らないと思うんだけども、はい、懐の深いところを見せますグラジエーター。だね、グラジエーターの不安っていうのは相当多いと思うんですけどね、はい、まあ、こういうね、柔軟性があるんですよね、やっぱり外人選手時々こうハイとか硬い場合あるんですけど、はい、それが皆無なんですよね。まあ、やはりうまさというのもありますからね。そして割とその新しいものといいましょうか、貪欲に取り込んでいく姿勢もありますよね。まあ、しかしこの体のであの運動神経の全てはなせる技ということになるでしょう。そして逆エビ、どうでしょう、寝技で完全に支配していかないと、これは大谷の場合は勝機は見えないんですが、ただ今日のグラジは大谷に合わせた試合ですけどね、必ずしも寝技で完全に支配しているとは言えない展開になっています。ちょっと苦しい表情は大谷。まあ、しかし大谷選手ガッツはね、もう半端じゃないですからね、はい、まあ、このぐらいでギブアップするような選手はないと思います。この手の技でギブアップは奪えないですね、はい、おー、返していった。大谷コンディションいいね。いや、もうね、試合前の練習なんかももう一番すごいですよね、はい、見たの。見ましたよ。あ、双子ぐらい、双子に向かい、もちろん取材してますよね、そのあたりは、さあ、そしてアッサンボムか、しびれを切らしたって感じね、グラジエーターもね、はい、おっと、今本部席の机でしょうか。本部席の机をリング内に投げ入れるのか、うん、ちょっと大谷のペースに付き合うのもこれまでというふうに判断したんでしょう。さあ、リングサイドに机をセット。お、何をやるんでしょうか。これがゴートゥーヘルって技ですよ、ゴートゥーヘル。そうしますと、あそこに大谷を投げっぱなしてしまおうというんでしょうかね。まずはドロップキックですか。まずは何でしょうね、何を狙っているんでしょうか。うわー、すごい巨漢が振ってきて、フライングのラリアットはカウント。もうあれだけでもスリーカウントおかしくないような技ですよ。これで場外、これで場外ですね。あらかじめ用意されているあの机に、いや、用意シュート。何ありますかね。リズムで攻めていこうというのか。飛ばすね。まだ行きませんね。おっ、いったいった。危ない危ない、おっと危ない。いや、大谷から打って逃れて逆さ抑え込みだ。あっと、大谷が生き返って逆さ抑え込み。いや、うまいわ。まさにこれは無我の境地であります。そしてこれはグラウンドの状態で満字でしょうか。ちょっとこれはかかりが浅かったか。そしてコブラからコブラツイストに移行です。あ、綺麗綺麗に決まってますよ、はい。さあ、大谷がチートコブラツイスト。しかし、あの机にね、投げつけられてはさすがの大谷も終わっていたかもしれませんが、大谷はあれだね、あの仲間にもしたくないけど敵にもしたくないタイプだね。仲間にはしたくないんですか。いや、ちょっとね。なるほど、一人が似合うタイプですかね。どうなんだろうね。なんかあのレスリングの求道者っていう感じもしますけどね。そうですね、はい、怒られそうでしょ、だってコントとかあったら、あまりふざけんなこの野郎っつってさあ、これはで、そのいっと机を、いや、パワーのなせる技か。ちょっと大谷選手、目の焦点が今合ってませんね、はい、ちょっと一瞬脳震盪でしょうかね。ちょっと脳震盪、軽い脳震盪起こしてますよ、これは。こうしているうちに青の、その間にも青コーナーに机をセッティングしている。そこに当然大谷を、おお、一発ラリアット。まず痛めつけてから必ずやりますね。
やっぱりもう避けたり避けたりする力を与えたくないんですね。ないんですね、はい。さあ、大学生に振る。してなんと、おっとこれはかろうじて避けて、おー、バックドロップ決まった。さすがイブシギンのテクニック、相手の動きをとことん読んでいました。押して2位だ。いやいいですね、今の2ドロップ。あのね、返ってくる反動あったからバックドロップの威力が倍になってますんで、ね、そしてマンジ、そしてマンジ、リング中央マンジがっちりと決まっている。さあ、ストロングスタイルの原点だ。そして、おっと、エビ渡部、いやお見事、大谷下勝ち、思わず場内第8であります。いやー、もう見事な攻めですよ。素晴らしい。バックドロップ、グラジエーターも立ち出した。さあ、スリーカウントいけるか、惜しい。しかし素晴らしいね、これは。カウント 2.9。 いや、大谷すごい。いや、もう最高に輝いてますよ。めちゃくちゃかっこよかったですね、大谷選手。もう一回、あー、バックドロップ崩れた。崩れた、大谷、危ない。さあ、まさに10と5、10と5の戦いとなった。うわー、サムバムだー、大谷やうし、大谷頑張れ、ベテラン健在だ、大谷ベテラン健在、いぶし銀のテクニック爆発であります。大谷回れ回れ、大谷しぶといぞ。あー、うわー、あー、さあ、なんとか頑張ってほしい。大谷、大谷起きろ、大谷さん、大谷、おー、これは危ないぞ、これは危ないぞ。おや、避けろ避けろ避けろ、おや、グラジエーター加工だ。うわー、すごい飛距離のダイビングボディープレス、カウントはどうか。おや、ちょっと、おや、大技食らいすぎですかね。おや、避けろ。しかし、しかし、まだその目は死んでいない、そう信じたい大谷久勝。まだまだ、おや、行け、まだまだその目の輝きは失っていないでしょう。しかし、机が今リング内にセットされた。危ない、これは危ない、おい、危ない、なんとか、あー、避けてくれ、おーや、激進か。15分28秒、15分28秒、あの前にひれ伏したのか、おーや、グラジエーター選手の勝ち。惜しかった、すごいね、グラジは重力ゴー制すなしならず。いや、やはりゴーの前には、あー、このパワーには勝てなかったのか。強い、強すぎましたかね。お、強いわ。グラジが今マイクを持ってます。 Hey, Ricky. あ、リッキー、フージー、リッキーさんを呼んでいます。 Get in the ring for a minute. ちょっとリング来てくれって言ってます。 Come on, get inside.おそらくこれリッキーさんを、リッキー、 I don't care if you, I don't like you, but I want you to translate for me. 要するに今から俺が言うことを通訳しろって言ってますね。はい、リッキー is my translator. リッキー、さあ、何を言うんでしょう。I have something very important to say tonight. I'm not here as the gladiator. Right now, I'm here as Michael Lee Alfonso. 要はですね、ここはそう重要な話があると、あの、これはグラディエーターとしてじゃなくて、本名のマイケル・リー・アルフォンソとして話があるってことを言ってるんですね。So that means...I'm a free agent now. 要は、まあ、前回解散して、はい、俺はもう誰にもとらわれないと、俺はフリーエージェントした。 I don't belong to anyone's team. Shut your fucking mouth. I've been with FMW for 8 years now. FMW に8年間俺はやってると。 FMW has not given me a chance to prove myself yet.
I'll tell you what I'm gonna do. I'm gonna shut up. What I'm gonna do is this. I'm gonna make my own way at FMW. My own way. Because I've got pride in being the gladiator. And FMW has been taking that pride away from me by not putting me in the main event and not giving me the bigger names to fight. So what I'm gonna do is I'm gonna make a challenge to all the top guys. That's Hayabusa, Gronowski, Hakushi, Kanemura, Tanaka, all of you punks, I'm gonna beat all of you. My goal is to kick everybody's ass in FMW. Because like I said, I'm a free agent now. I'm not going with nobody's team. I'm gonna stick to it by myself. Are you catching all of this? Do you understand what I'm saying? Are you gonna be able to translate what I'm saying? I've got one more matter to clear up. That's with Horace Boulder. Where is he? What happened? Why isn't he here right now? Well, I've got the answer to these questions. The answer is Boulder is scared of the gladiator. He's in WCW hiding behind his uncle Hulk Hogan, because he knows if he comes back to FMW, I'm gonna kick his ass. But as far as I'm concerned, that's over. And like I said, I'm a free agent now, and I'm gonna kick everybody's ass in FMW. Now, Ricky, I want you to translate for me. Yes, I do. Translate. さあ、これで。